よし、こっちはいつでも出れるで、ナギモ。待ってくれ。あ？俺も連れてってください。お願いします。ユータ、俺はあいつを助けてやりてえんです。なのに俺はあいつがさらわれて今どうなっちまうかわからねえって時に余計なことばっか考えてた。俺はハルトのおむつ何回も変えたんすよ。うんこもしょんべんも何度も引っ掛けられた。でも変えりゃその度にあいつは笑ってくれたんです。俺はもっともっとハルトの笑ってるとこを見たいです。ハルトは俺の子なんです。だから俺も一緒に行かせてください。当たり前じゃ、早う乗れやこのバカだれ。ええじゃろ兄貴。バカ野郎、野暮なこと聞くんじゃねえ。わかりました、どうも。本に来ますわ。漁協の仲間が怪しい船を見たそうじゃ。間違いないで、赤ん坊はそいつらがさらってったんじゃろう。そいつらどこに向かったんじゃ。操船所が沖に浮かべとる資材があるじゃろう。どうやらそこに紛れとったらしいね。資材に紛れてった、どういうことだ。まあ見たらわかりますわ。確かに船ごと身を隠すにはもってこいの場所かもしれん。そういや、舛添はどうした。神社で襲われた時逃げたきりですわ。ほっとけええんじゃあのけど、おやっさんもあんなんかくまう必要ないじゃろうが。まあそういうねえ高志ら。しかし坊ちゃんさらってった連中は何者なんじゃ。のう兄貴。あいつらは人言派だ。連中の中に半純義がいた、間違いねえ。あいつが広島に。誰がさらったにしても黒幕は石見常雄だろう。親分。なんだこの尾道と。ん？雄太は舛添へ携わって兵配つの二人も西洋会と尾道の間にはずっと、さけど因縁はあんたが思ってうちのクルス会長と採用会との付き合いは戦前言うたら七次会長はともかくローは。おう、だからその頃の採用会の頭で戦争で一旦切れて採用会はローに代替わりしてた。30年前、その時二つの組織をつないだのがさ、兵配つってのは戸籍のない中国。ローはその子たちを尾道に密航させて、クルス会長がその受け入れを頼まれ、しかも会長はその兵配つの子供たちにざっと1万人ぐらいの子がそうやって日の目を。俺も若い頃はそ。おやっさんも。お前に言ってねえことなんか。親分、岩見常雄もか。ん、ああ常雄もローと話す。そうか、それが尾道と採用。その因縁じゃったな。これアジア街でローが中毕竟那伟大的土地深藏着不能被人知道的秘密。なんだそれ。いや、わし、なんならクルス会長が
やたら地元の政治家だけ昭和のフィクサーいう日本の黒幕とも太くつながっとる。それが会長がな尾道の秘密っちゅうのは。なんじゃその昭和のフィクサーっちゅう。もしかして大道寺実るすか。大道寺、おう、前にテレビでやってたのを見。戦後なんか事件があると時嫌われ者のじいさんですが、陰で日本の政治を。オイルショックもバブル崩壊も全部そのフィクサー。くだらんよたいいよって。おう、見えてきたで。兄貴、あれは造船に使う資材じゃ。わざわざ陸にでっかいの積んどくより、あそこにハルトが。よう、キリュウさん、悪いが。ええ、もなあ、お嬢ちゃんたちのこと隠してて悪かったな。俺も迷っちゃいたんだけどよ、坊主が無事でいるうちは。まあ結果坊主のこと頼むよ、キリュウさん。それとさ、いつだったかお嬢ちゃん、親として坊主を育てる自信がついたら沖縄に。はるかが。あの子があんたにも黙って消えたのはさ、いつかあんたのところに帰るためだったんだよ。必ず俺たちでハルトを無事に取り戻してきます、親分。キリの兄貴。ああ、お前ら行くぞ。Come on!
先ほどはどうも。赤ん坊は大事に預かっていますよ、キリュウさん。お前、半純期ですが、今日はお招きした覚えはありません。今すぐお引き取り願います。その上で、あなた方にはやっていただきたいことがあります。それさえ済めば、ハルト君は傷一つつけずにお返ししますよ。俺たちにやらせたいこと、正確に言えばそれができるのはユータ君だけです。お近くにいるようでしたら彼にお伝えください。太陽界の老を殺すようにとね。なんだと。ユータ君なら父親である老を警戒させることなく近づけるでしょう。ですが我々には老の所在をつかむことさえ非常に難しい。実際アジア外にあなた方が乗り込んでいった時、あの老が姿を現したのは実に2ヶ月ぶりのことでした。そういうことだったのか。お前らはユータに老を殺させるためにハルト。期限は3日。ユータ君も老を殺せばさすがに生きては戻れないでしょう。しかしもしやっていただけないのであれば。ハルトを殺すのか。まだ言葉もしゃべれない。一人で立つことさえできねえ赤ん坊、お前のスポーツマンシップとやらはどこに行った。男として美しくありたいとか抜かしてなかったか。くったらねえ真似する前に俺と蹴りをつける。半純期、こっから先お前に会いに行くのは俺一人だ。だがそっちは何人いようが構わねえ。お前も男だ。逃げずに受けろ。聞いてんのか。わかりました。キリュウさんがお一人でいらっしゃるとあってはお迎えしないわけにはいきません。私のところまでたどり着ければの話ですがね。お待ちしています。キリュウの兄貴、どうなったです。今の電話半純義からすよね。聞いてた通りだ。こっから先は俺一人で行かせてもらう。兄貴、行かんですって。まだ相手は何人おるかもわからんのじゃ。いくら兄貴でもたった一人じゃ。全員で行けばハルトの安全は保証されねえ。他の交渉材料を思いつく時間がなかった。すまん。ハルトは必ず俺が取り返してくる。俺に任せてくれ。
おっしゃってた通り、本当にお一人でここまでいらしたんですね、桐生さん。そっちは何人いても構わねえと言ったはずだぜ。あいにく残っているのはもう私一人だけです。どのみち人軍派という組織はこれで終わりでしょう。一つだけ確かめておきたいことがある。お前らをバックから動かしているのは岩見常雄で間違いねえな。ええ、アジア街の火事があった後、我々に近づいてきたのが岩見常雄でした。東条会と西洋会の構想を煽れるだけ煽ってほしいとね。なるほど。その見返りに受け取った金で
スターダストを買収したわけか。彼は金払いのいい男です。こちらもその分の仕事はしましたがね。あいにくローは取り逃しましたが、息子のジミー・ローを殺したのも我々です。何？そうそう、あの達川君とも仕事をしましたよ。あの日カムロ町で達川君が沢村遥を車で引いた時は、私もあの場にいました。なんだと？達川君が赤ん坊をさらうのを見届けるのが我々の役目でした。目的は今回と同じように、雄太君に牢への刺客となってもらうためです。なら、なんで達川は遥を引いた？達川君はドジを踏んだんですよ。誰もあんな結果を望んだりはしていません。あの事故の数日前、達川君は広瀬の不在を狙って沢村遥の前に姿を現しました。身を隠していた彼女には衝撃だったはずです。しかし達川君は何よりもまず沢村遥に敵意がないことを示しました。組織に逆らってでも彼女たちを助けたいのだと、そのためにもっと安全な場所に逃がしたいのだと塩らしく訴えたそうです。その気になればいくらでも手を出せる状況で自分たちに手を出してこない。その上達川君は彼女に赤ん坊を連れてカムロ町に向かうよう伝えただけでその場を立ち去りました。そんな彼をお嬢さんが疑いきれなくても責めることはできないでしょう。達川はなぜ遥をわざわざカムロ町におびき出した？沢村遥が隠れていた集落は非常に狭く、ことを起こせばすぐ騒ぎになります。しかし雄太君を刺客として牢へ放つまでは、赤ん坊の誘拐を誰にも知られるわけにはいかなかった。その点カムロ町なら誘拐の舞台にうってつけです。たとえ悲鳴を上げられようが、あの町では誰も気に留めません。そしてあの日、カムロ町のある地下駐車場で達川と落ち合った彼女は、赤ん坊と一緒に車に乗り込むよう言われました。その車に乗せさえすれば達川は彼女たちを岩見恒夫の元で監禁できたでしょう。しかしだからこそ沢村遥はその土壇場で達川を信用することができなかったようです。そして、뭐 하고 있는 거야? 私あの時彼女が車の衝撃で手を離していれば、赤ん坊はコンクリートに叩きつけられていたでしょう。しかし彼女は決して子供を離そうとはしなかった。母親の強さというのは大したものです。そうか、てめえらがあるか。あれは事故ですよ。それに我々はただ岩見恒夫の指示で動いただけです。半純義、お前がそこまで話すってことは、俺…いいえ、ただあなたを殺してし…それではさすがに気の毒です。ですが、これで思う存分
あなたと